はい、皆さんお疲れ様です。老人です。今回、ドギキャンプでいいのかな、このパチグリルっぽいやつね、車の中に投げとこうと思って、これを購入しました。袋はね、こんな感じです。袋はね、こんな感じ。全然普通に使えると思います。で、よく見なかった私が悪いんですけれども、こっちは普通のパチングリルね。本当はもう一本入るんだけど、通常だとこうやってボトギ代わりに網乗したりするんですよ、私はね。で、こっちのドキキャンプなんですけど、これね、このパチグリルの方のこの突起をね、危ないからここ丸めてんのか知らないですけど、これによってね、見ると分かりますけど、これ2本しか入らないんですよ。網をね乗せるとき、網の目にねこれが入ってストッパーになってずれなくなるんですよね。これ具合がいいんですけど、こっちだとね、これ幅がこの分狭くなるんで、網がね乗らないですよね。これ結局不安定になるんですよ。この辺がね、だから上の長さも短くなるし、こっちはね、通常のパチグリルはこれだけ長さありますけど、こっちはこれしかないんですよ。これだけ長さが。だから上に置くにはね、こうやって使うようになるんだけど、使い勝手は正直今までのパチグリルの方がいいかなと思います。ドキャンプで買おうと思ってる方、ドキキャンプでいいのか分かんないけど、ここがね、この改良がされてるのが、人のよし、ね、好き好きなんだろうけど、今までのパチグリルにできてたことがですね、こっちではできなくなるようになってます。できなくなるようにっておかしいけど、ただスピットっていうか、これはね、こういうのが入って動かなくなってるんですけどね。他のパチグリルもなってるのあるのかな、ちょっとそこら辺は私も分かりませんけど、そういう違いがありますんで、そこら辺を考えて買ってください。よろしく。じゃあね、バイビー。